方、左肩、右足、左足は君にとっては全部反対。反対な。あの右ピッチャーの人にとったら右肩。で、右肩の使い方やけど、昔はこれを後ろに入れても良かった。で、まあこう内旋していって、こういう風に使うっていう風に昔は言ってた。でも最近では、後ろに入れすぎて、この後ろか後ろに入れすぎて、怪我をする。で、あの、内旋しながらグッとこう上げるということをしたから、肘を痛めるとかってね。基本的には体のこのラインがこっち側で動かす、前側で動かす、前側だからのよく言われれば手のひらをこっちに向けた状態で回すみたいな、これが自然な状態で、この位置で内旋する、この位置で内旋する、上げる、こっち側、前側の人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 、右手の方、こっち側で、こっち側で、だからこれを後ろにこう引くのは怪我が多くなると言われてるので、後ろに引くんではなくて前側、だからここのラインより後ろに引くというよりもこっちで引いたと前に大きく使うというイメージを持った方がいいと思います。ここで引いたのをここで引いた、このラインよりかこっち側で回す、ここで多少内旋しても全然問題がない、こっち側、こっち側で、こっち側で、っていうことね。で、さっき言ったように左肩のことについて外旋します。外旋して基本としては強化があります。強化と上げた状態のね、まっすぐ下ろす、肩甲骨に乗せて下ろした状態、ね、それが内旋した状態、この状態で内旋する、こっち側ってグローブが上に行くというふうに、ね、指導してます。 OK、 だからこういう感じ、こういう感じ、こういう感じです。肩甲骨を寄せて上げる、寄せて上げる、だから寄せることによって胸郭が上がってくるということ、はい。それから右足についてなんだけど、右足の時はガニ股にする、右足の使い方をしたらガニ股にする、ね、で、このまま自然にこう座り込んでみて、スクワットしてみて、さっきもこのバランスボールでやりました。この時のこのスクワットの状態でポンする、スクワットの状態でポンする、スクワットの状態でポンする、ここが体重乗ってる状態、このガニ股で膝を前に出さない、で、この状態でポンと力を抜いてる、片方が膝を抜くとにも、この、どういったやつ、膝を抜かれるようなイメージでポンと抜くと体重乗るよね、はい、こっち動かさんと、こっち側動かさんとポンと乗せる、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 ここが右腰の、右足の使い方、これが右足の、そうそう、これが使い方、右足の使い方で、最後左足のポイントと左足は前出します。その時にかかと正面向きます。ここから前に倒れ込む。横向きから右のかかとを中心に正面向く。で、そこから前に倒れる。自然に足が前に出てくる。この位置が正しい左足のポイントになります。位置になります。OK。なります。で、この時にそう考えた時にそのまま戻ってきたら、T 字になってますね、足。かかとを中心に正面向いて前に倒れたので、戻ってきたら、気をつけの状態から横向くわけなので、T 字だよね。T 字だよね。で、前足は、踏み出し足の方は前に出したときに、この足は T 字の状態のかかとの後ろになる。これはかかとにかぶる位置にいたら何がいけないかといったら、パンチしてみてください。空手のパンチ、空手のパンチの時に T 字に踏み出した方が前にパンチができるし、力が入るから空手のパンチをする、ひねってパンチをする、その時にどっちの方が力入る、まっすぐ踏み出すのか、2ステップする方がいいのか、
まっすぐ踏み出すね。外側言うと向こう開いたらパンチですから、まっすぐ足を踏み出すということが一番力が入る。そしてまっすぐ踏み出した方が手が前に届く。だからまっすぐ踏み出した方が手が前に行って前で蹴る。この4つのポイントを練習メニューに組み込んでやってるということになります。まっすぐだからインステップしないのがいい。まっすぐ踏み出す。こうやってする練習。ポイント。みんなが選手自身が分かっとかへんかったら、いろんな指導方法あるやんか、いろんな理論があって、多分みんなは思うとか言わないとか、指導方法からいろんな人の言い方があって迷うと思う。だからあっちの人はこう言ったし、あっちの人はこう言ったし、あっちの人はこう言ったし、でもね、全部が結局は同じだわ。もう言い方が違うだけだよって。でそのこれさえ守ればいいというポイントを言うから、でそれを理解した上で話を聞いて、それに向けて練習していったらみんな上手くなるんだよ。分かる以上だから間違って自分がどうせなあかんのかってことが分からないままやってたらぐちゃぐちゃだって今。あの人からこう言われたからこうしてこう答えたらおかしくなってしまって、なんかよくわからないか、また次こっちから言われてそれからそんならそういうのどうなったらいいねんって、これよくあると思うんですよ。みんなそれをまず分かってるんだ。で、先生がまあ簡単なね今から言うから、それをまずね、理解してみた。で、右肩のポイント、左肩のポイント、左肩のポイント、右肩のポイント、右腰のポイント、左腰のポイントとか4つで分けてみるから。で、最近は右の使い方なんやけど、右投げで肩からこう後ろに入るのは良くないと思う。なんでかって怪我をするから。昔は内戦だからこう内側にこうひねったのを後ろにこう上げていくと、後半上げろって手術をされとったんですけど、これがね怪我が多いと。それであんまり最近は指導されなくて、だから後ろに引くのはいいんだけど、この自分の体よりか後ろにこう引くっていうのは危ないので、これを気をつけてください。自分の前側じゃないんです。だから手をこう押して回すみたいな、これが一番自然な形。これ怪我をして一番高い怪我をしてみたいな。これが後ろにこう入ると怪我をする肩を。だから自分の前側で内戦する。前側で内戦する。こういう使い方。わかる？こういう使い方。こういう使い方。後ろにこう引かない。前側分かってるな。で、肩の一番自然なのはこうやってみて、耳だって見て、耳とか後頭部とかね、頭の後ろに手をこう上げて、それで肘をこう上げてみて、この形が一番自然な形、こうした形、これが一番自然な形。ここはな、肩のゼロポジションという、肘を上げなさいって言われたらこうすることが肘を上げてるじゃん。肘を上げなさいって言われたらこうすることが肘を上げてるじゃん。肘を上げなさいって言われたらこの角度が肘を上がってるじゃん。でその時に肘を上げようと思った時に、分かる？胸が動くでしょ。胸が動いて初めて肘が上がる状態。肘を上げなさい言われたときに胸を上げずに、胸とかこう肩のラインを上げずに、肩そのラインをこう打つと、肘だけ上げたら、だけときにこうなったらこれ間違ってるからゼロポジションって言って、この形の、肘の上げ方が一番好きです。
投げるときには、このぐらいの角度、今の肘上がった角度で投げる。肘が上がった角度で投げる。上がった。そうすれば、もう一回説明するけど、このラインよりか、このラインよりか、後ろに引くと、引いて投げたら、怪我をすると。言われてます。だから前側で投げて、前側で投げて、前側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 、こっちの自分の体の前側で。次、左肩のポイント。左肩のポイントは、親指を外側にグッと開いて。思いっきり開いていったら、こう胸が上がるの分かる？ギュッと胸上がるでしょ。でそこで力を抜いて、この胸上がった状態のままやって、この形がピッチャーの投げる時の姿勢なの。そのままで、このままで一歩前を踏み出してみて、はい、このままで、この前で、このままで、はい、それで手を上げていって、この形です。ピッチャーが投げる。OK。 はい、この形です。はい、親指をずっと外に開いて、今度は胸郭が上がります。はい、そこで、そこでちょっと力を気をつけ。はい、そこから親指を、左手が投げる方の反対の手ね、反対の手を上げていってください。その時に、ちょっと親指の方を上げて。これがピッチャーの投げる時の左手ですから。まあ、さっきのこっち側に手が来て、右手が来て、左手が来て、この位置、このことをショルダーパスを外にこう広げていきます。はい、そしたら肩甲骨が寄せるのがある。こうやってやったら肩甲骨がここ寄せる。この状態で、この状態で、はい、1回力抜いて、この状態、そしたらままですから、肩甲骨を寄せたままで、はい、手を上げていきます。で、左手を、あ、左手、反対、左手を、こういう形、親指を上がる。で、キャッチャーの手、この形、これを作って、から練習意識するポイント、意識するポイントは、もう一回確認、右手はの前側で、前側を使う、こっち側、こっち側、こっち側の正面、顔のある方で使う。 OK。 で、左手は肩甲骨を寄せて、左手ですね、今こうしたら肩越しにキャッチャーを見てください。これ今流行りのショルダーパック覚えた、はい、賢くなったよ。4回目、右肩、左肩、次右腰、右腰、ここから割り股していきます。何も渡した時の片方の足をポンと蹴ってみたい。一瞬一瞬ポンと蹴ってみたい。ポンと蹴ってみたい。ポンと蹴ってみたい。はい、OK。この時に股関節の体重を乗せて筋肉使ってもらうんです。この開いてる状態で顔を動かさないようにして、ポンポン今度は一瞬この股関節の体重を乗せる場所、わかる？分かる。ここが投げる前にピッチャーが乗せる、体重乗せろ、体重乗せろっていうのは、この状態でポンとした時に乗ってる体重、それをピッチングの時にこう使う。みんな足でやってみます。はい、もう一回こう受けていきます。
人は、上手な人はこれをこうするやんか。上手な人は動かさんとポンって出すよ、ほら、まっすぐポンってポンってくる。それが下手な人は飛ばされへんから、もうこんな感じ。上手な人はポンポンポン。これがピッチングの投げるときに使う練習する。これも練習したらちゃんと分かっていくから、下半身使い言われたら下半身使いというのはここの今のを使う。右足をよくヒップファースト、ケツから踏めとか言われたら、ケツから行けというときに、ケツから行くときに今のこの使い方をハグの時にする。練習したらケツからお尻から踏めば行けるで、体を開くのから体が開くが早いって言われたら、ショルダーパンツの状態、開くを抑えられる。どうやって体が開くが早いって言われたら、これを意識して、こうして投げるときにこうで、箱根は開くと抑えられる。最後左の使い方やけど、左の使い方はみんなな、少林寺拳法とか空手わかる？そういう時に一番パンチをする時にどういう風に足を踏み出す？やってみて。一番パンチが強いパンチが出る時にどういう風に踏み出す？ほんまに殴った感じで。どう足、左足を使うか考える？下でもいいよ。下でもいい。下でもいいし、前でもいい。もし、あの、パンチの測定になります。それでさ、いくらさ、もほんまわからんかったらやってみたらいいか。こういう風にしたら、パンチしやすい。なんて、考えてな。こうしたらパンチしやすい。それとも、こう、何もわからなくて、これがパンチしやすい。それとも自然にまっすぐ、まっすぐ踏み出してパンチするのが一番パンチがしやすいんだ。それがパンチがしやすいから、まどってみて。これちょっと家とかでちゃんと研究する。一番パンチがしやすいのは、右腰がちゃんと前にこう入るところ。パンチをするときも、みんなは手だけでパンチをするんじゃなくて、腰からパンチをする方が力が加わるわけです。腰をこの右腰を入れようと思うときに、この腰がちゃんと正面に向く。相手がここにおったら、相手に向かってまっすぐ踏み出してパンチをせえへんかったら、こっちに踏み出してこんなんから力が加わらない。これな、ピッチングでも一緒なんです。同じようにまっすぐ足を踏み出す。だからこれがこの形、足の T 字になってこの形が一番入りやすい。これがずれた状態では力が T 字な、まっすぐ自分のかかとのなるところにかかとを置いて、この足が前に踏み出すときに一番パンチが強く。この方が、ね、インステップをしたら手が前に行かないけど、まっすぐ踏み出したら彼がキャッチャーになった。こう踏み出したら頑張っても手がここまでやった。この形だ。でもこれがまっすぐ踏み出したらグンと内側。ほんなら投げるときも一緒で、ステップしたら球払いが速くなる。まっすぐ見出した球持ちが良くなる。どうか。じゃあ、気にせんとどうぞ。
かない確認して。玉持ちを良くするためは、はい、玉持ちを良くするためにまっすぐ、ね、かかとからのかかとのラインよりか外側に足を踏み出す。かかとのラインね、軸足のかかとのラインよりか外側に踏み出すことによって玉持ちがいい、ね、前で手が離れるようになります。じゃあ開きが早くてください。ショルダーパックな、はい、次のやつをちょっとヒップファーストどうせいいの、ガニ股ね、ガニ股で再現して、この怪我をしない肘とか肩に負荷の少ない方はどうせいいの、前が後ろにこう入れたら怪我をする、このラインが後ろにこう入れたら怪我をするので前が笑顔を自然に使って練習をしてください。なんかスマート。OK。はい。それちょっと意識してね。練習で4つのポイント、4つのポイント、4つの。注意と出されたけど、アドバイスできる。その時にこの、あれかというと、そこのとこかというと、今まで多分言われてもどうしたらなるかわからなかった。そういうので、こう直していってもらえたら、いいかなと思います。わからんことだったらまた、LINE のグループで、何にも来ないけど、あげてくれる。お前も怪我してるから、ほんとしてやん。何も知らんねん。わかった、はい。はい、じゃあ以上です。はい、頑張ってください。左手を親指を、ね、空に向けてゆっくりでいいよ、ひねって投げます。前で挟むように、しっかり前で挟んで顔を動かさずに軸を作って挟む。右足を前にして投げます。内線挟む。